ついたまま途中で投げ出してしまうのは嫌だけど、私がいるから傷つかなくていい人までが傷ついてしまっているから。そうだ、俺がお前を守るという誓いはお前のやりたいことを守るという誓いだ。こう見えてできる女と評判の私です。きっとお役に立ってみせます。今さらそんな風に言われたって、君は本当に鈍感だ。このバカクラリッサ、君がエレシウスを壊すというのを、僕の全てを君に託そう。過去と未来が逆まく暗い世界の果てに、奇跡の花が放つ輝き、強く掴んで見せろと、恥を忘れた瞬間から人であることさえ忘れる生き物。慎みなさい、エグララグ。今のあなたは獣にも劣る。はえ